だわりは全くないです。ダンボールとかで勝手に送りつけます、ファンの子たち。私ストレスで全然寝れなくて、ソファーの裏とか寝てるらしいです。私の人生のテーマは全てに対しては愛なんですね。ずっと変わらないところであって、海外に行かれた際にプラントベースの違いを感じられることがあるっていうふうに伺ったんですけれども、どんなところでしょうか？そうですね、まずスーパーマーケットに行くとプラントベースコーナーがとても充実していて、まあ、ひき肉一つにしても何社の会社が一体作っているんだっていうぐらい、まあ、日本だとあそこのここあそこと乾燥のミンチタイプと、うんうん、あ冷凍のここと、もうあと一個ぐらいあるかなってぐらいなんです、私からしてみると、うんうんうん、選択肢がそこまで多くない。選択肢が全然少なくて、うんうん、アメリカ、オーストラリアっていうのは、うんうんうん、これが多分日常的に取り入れられているんだなっていうのをスーパーで見てもう本当に実感しましたし、専門店とかではなくて普通の一般的な専門店っていう感じじゃないです、うん、専門分野ではないんだと思います。もう日常の一部だと思います、うんうん、あのスーパーの置き方は、うんうんうん、陳列は、うんうん、そのぐらい、ウインナーにしても、うんうんうん、ソイミートにしてもパテにしても、うんうん、もうそれぞれ成形された状態で売られてたりするんですけど、うんうん、そして何より美味しいんですよ。あーなるほど、美味しいんですよね。やっぱりこう大豆臭さっていうのって否めないと思うんですけど、うん、ほとんど肉です。だからびっくりします。だからすごく進んでいるんだなっていう、美味しさがついてくるのって日常的に取り入れるためには必須であると思っているので、まあ、毎日ね食べ続けるものだから美味しいものじゃないと続けられないですもんね。そうなんですよ。私は日本製品はもちろん使っていますけども、うんうん、やっぱり大豆の香りがちょっと強かったり、もう一歩進んでもういいんじゃないかなっていう、だいぶ浸透進んではきてはいるんですけど、もう一歩二歩日本の製品がより充実してもっともっと美味しくて、うんうん、もっと使いやすくて取り入れやすくてっていうのがもっと欲しい、もっと欲しいなって思いますね。やっぱり私がソイミートを食べてるっていうのを知ってる友達とかも挑戦しようとしてるみたいなんですけど、うんうん、どうやって調理すればいいのかがまず分かんなかったり、じゃあレシピ本見たとし、レシピサイト見たとしても、うんうん、あんまりこう書かれてなかった、うんうん、それ使うぐらいだったらやっぱ肉を食べるっていう選択肢、安いし確かに美味しいかもしれないしなんですけど、やっぱりこの使いにくさっていうところはすごく課題だなと、うんうん、自分でも料理をするんですけど、うんうんね、お料理されてますよね。そうなんです。インスタグラムでソイミートのレシピとかを上げてみたりしてはいますけど、やっぱりひき肉で皆さん作っちゃいますよね。なんかそこにこうちょうど買おうとしたところにやっぱり選択肢が、ね、常にあれば、そうなんですよね、本当生活の一部になって取り入れやすくなるのになっていうところですね。お肉代替品であるにもかかわらず精肉コーナーには売ってないんですよね。前もそれ多分言ったんですけ ど、 なるほど、そこはすごく疑問に思っていて、はいはい、やっぱり乾物コーナーにあるんですよ。ソイミートって大体ひじき、お風とか、はい、そこら辺に乾燥のミンチタイプとかは置いていて、お肉の代替品である以上皆さんに知ってもらうため、手に取ってもらうためにはお肉の隣にあるべきだと思うんです。確かにそう、間違ってもし買ったとしていても美味しければ皆さん気づかないんですよ、うん、分からないんですよね。だから別に何の問題もないなと思っていて、やっぱり代替品である以上は精肉コーナーにソイミートがあるべきだと思うし、毎日毎日洗濯の連続じゃないですか、うんうんうん、そういうところでここにあればいいのになっていつもスーパーに行って思っています。ちなみにアメリカとかではもちろんお肉のコーナーにあります。なるほど、そういう違いがやっぱり、まあ、文化でもありますあるんでしょうけど、うんうん、あ全然違うなっていうところはやっぱ感じますね。今井さんがお料理するときにその材料とか、はい、あの買うときっていうのはなんかやっぱそういう日本だったらちょっと専門店とか行ったりとかして買ったりとか、ネットとかですか？いやそんなことないですよ。普通のどこにもあるスーパーにも行きますし、今ソイミート1キロ欲しいって思ったらもちろんネットスーパーで頼むこともありますし、まあ、それは様々ですね。今基本的に普通のスーパーに行きます。そこで陳列が、そうなんですよ、陳列が気になるなと思っていて、うんうんうん、もちろん売ってないところもありますけどね、うん、やっとここ数年で充実してきたなとは思いますけど、やっぱりコーナーってちっちゃいですよね。一つのコーナーにもうぎゅうぎゅうに詰め込む、ここにソイミートもあれば、うんうん、植物性オイルとかもあって、なんかプラントベースコーナーは本当スーパーの
ほんの一角もう小さい感じでそうですそうですそうです。なるほどなるほど。そういうところはやっぱりちょっと気になります、うんうん、フラットベースコーナー好きで絶対確認するんですけど、新しいものがないか目新しいものがないかって思うんですけど、やっぱこんな小ささ、あんな大きいスーパーにこんな小ささで置かれている以上、うんうん、それは厳選されて置かれているので、まあ、目新しいものはないんですよね。大体どこのスーパーも同じ、あここの会社のそういうミートが置かれていて、あここの会社のグルテンフリーのこれが置かれていてとか、うんうん、そういう進化が遅いです。もっともっと新しいものがどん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 展開されればいいのになっていう、料理をしてる側からするとそう感じます。トゥーフーズをもともとご存知だったみたいなんですけれども、はい、今回こう改めて食べてみていかがでしたか。やっぱり美味しいっていうのが大事に感想ですね。そしてこのエバーエッグっていうものは私はプラントベース界に衝撃を与えるだと思います本当あの皆さんにぜひ一度食べていただきたい。本当にすごいですよ本当に卵ですよね。卵です。スクランブルエッグの状態であるから、確かにレシピの考案数があればあるほどいいじゃないですか。なんかこれでもっともっとレシピ考えられたら面白そうと思いましたね、うんうんうん、なんかこう想像が働くというか、そのぐらい美味しかったので、私だったら何作るかなとかすごく考えちゃいました。ナゲットを食べられたことあります。ナゲットも食べました。ナゲットもすごい美味しいですよね。美味しかったです。本当にいろんなソイミートのナゲットを買うんですけど、すごくツーフーズのナゲットはこう繊維質、肉の繊維質みたいなものが表現されていて、もっと他のところってミンチ状なんですよね。こう練り物っぽい感じ、はいはいはい、だけどツーフーズはこう繊維質みたいなものが表現されていて、よりお肉っぽくて、しかもすごくクリスピーで、すっごいタイプのナゲットでした。買った時に家であげる際はやっぱりこう植物性のオイルを使ってあげるんですけど、もうそうするともう罪悪感もなければヘルシーでいるし、うんうん、あるし胃がもたれなくて最高だなって思います。本当に毎日食べれますよね。食べれますよね、うん、あの正直あのファストフードのポテトフライとかは毎日食べたら、あれは本当に果てしなく病気になると思うんですけど、これはそうじゃないっていうところは絶対的に知っておくべきじゃないのかなって思いますよね。知識の一つに入れておくべきだなって思いますよね。ファッションのこだわりはありますか。こだわりっていうものは特になくて、まあ、それはずっと ないんですよ。エッグの時から自分に似合うものを、自分の好きなものを好きなように着るっていうところであって、楽しんでいろんなものを好きなもの着てそうなんですよ。なんかこうギャルだからすごいこだわりあるんじゃないかって思われるがちなんですけど、逆に言ったら私全く知らないですね。今何が流行ってるのか、メイクなんて特にですね、もう見ないです。今何をトレンドなのか流行っているのか、うんうん、ファッションウィンドウ見て、あ今年こんな感じなんだ、ファッションウィーク見て、あ今年こんな感じなんだっていうのは一応目にはしますけど、うんうん、全然違うとこ 買ったりするので、今年のが好きじゃなかったら昔のやつとかを手にどうしても手に入れたくて買ったりもするぐらい、やっぱ最新っていうものではなくて、自分がいかに好きであるか、これをどう着たいかっていう創造性が膨らむものの方が私は好きなので、うん、追っかけないです。先端は昔からそうなんですか。そうかもしれないですね。結構全然気にしてなかったと思います。好きなスタイルとかあるんです。例えばなんかジーンズが好きとか。いやスタイルもないなパンツスタイルもスカートスタイルも何でも着ますね。すごい甘々ブリブリもたまに着たりもしますし、真っ黒の男の子みたいな格好もしますし、ファッションにおいて軸はないですまあ作ったりもしましたし、お洋服を、そうなんです。お洋服作ってる頃の方が軸あったかもしれないな。やめたらこうもっともっと自由であるべきだって思います。始めるとそのレールを自分で敷いて進まなきゃいけないっていう当たり前のに付きまとうプレッシャーとかあると思うんですけど、うんうん、それはいいことだとして、何の仕事をするにおいてもやっぱりこうもっともっと自由であるべきだなっていうのは年々すごく思ってきて、うんうん、何が正解って本当にないなっていうことを体験しているし、うん、何もしてない時の方が自由なんですよ。当たり前かもしれないですけど、うん、ファッションとかは自由であるべきだなって思うので、自分がアパレルブランドをやったっていうのは一つの経験として良かったなって思いますけど、うんうん、やめて大正解だったのなとも思います。ちょっとこう今回はサステナブルなインタビューですけど、特にサステナブルであることを意識した生活はしていなくて、うん、強いて言うならば着なくなった洋服をファンの子たちに譲る感じですね。めちゃくちゃ嬉しいですね、ファンの方からしたら。ダンボールとかで勝手に送りつけます、ファンの子たち、抽選でとか。
でも本当年に何回かとかになっちゃうんですけど、まあ、せっかくだったら着なくなったものを、ね、そうなんですよ。やっぱそういうファンである子たちに譲るっていうことの方が大切にされるんですよね、うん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 、意識的な問題なんだと思うんですけど、欲しいか欲しいか分かんないけど手に入れるっていうものはなんかこう大切にされなくて、大体どんなものであれ長年ファンでいてくれる子たちにあげるっていうことの方が二次利用、うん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 、もしくは三次利用までしてくる、いってくれるんじゃないかなっていうちょっとした期待も込めてですけど、うんうん、そうそうそう、絶対大切に来てくれてますよ。であるといいなって思いますね。美容法コスメのこだわりはありますか？コスメのこだわりは全くないです。本当になくて、何年も使ってる化粧品とかもあるぐらい。基礎化粧品もって感じですか？あ、基礎化粧品だけは、まあ、美容法っていうジャンルになると思うんですけど、うんうんうん、あ、そればっかりはここ数年からめちゃくちゃいろいろ変えてます。やっぱり土台である素肌っていうものはどうしたって老いは止まりません、はい、なので美容法だけは年々グレードアップさせてるような気がしていて、医療美容に30歳を節目に取り組んでいたり、今ではなくて5年後10年後自分がどうなってしまうのかっていう先読みの力も身につくと思うんですね。もう自分と毎日対峙していると医療の力も借りつつ進んでいくべき、うんうん、なだらかに老化ってもう必ずしもつきまとうものなので、どんだけこうなだらかに老化していくのも自分と付き合っていくかっていうところだなと思っていて、フェイシャルエステ、医療美容、トレーニング、運動もそういうのは年々力は入ってます。逆に着飾るもの、うんうん、お洋服、コスメ、うんうん、外側から影響を受ける見られるものっていうものに対しては全く力も入ってないですね。今はどちらかというと本当ベース食べるものだったりとか、素肌だったりとか、素肌本当に内からなるものに対して、うんうん、例えば力を注ぐ、お金を注ぐとかそういうことの方が大事になってくるんですよね、うんうん、ねそれこそ結構食事とかすごい肌に結構出てきたりとかもしますよね。出ます出ます。食事食べるものって9割ぐらいを作るとか言うじゃないですか、うん、うち9割運動1割か、本当にその通りだなって思っていて、どうしたって女性ってホルモンバランスの影響で甘いものが食べたい、辛いものが食べたいとかあると思うんですけど、うんうん、やっぱりいいものを取っていくと不思議なんですけど、そのアップダウンの波が絶対緩やかになると思うんですね。暴飲暴食もしないですし、究極に食べないダイエットもしないですし、うん、行ったり来たり行ったり来たりすると精神状態も全てズタボロになると思うので、うん、いかに女性は自分のことをなだらかに舐めることができるかだと思うんですね、うんうん、そうだからそういうところでは食事っていうところ、食事は一つのなだらかである方法のとしてすごく大事だと思います、うんうんうん、これからは年齢を重ねるにつれてかけるべきものは内からなる美であったり食べるものであったり、そこは惜しまずに費やすことで自分が将来もう少し楽に生きれるんじゃないかなって思って完全に切り替えました。前まではコスメ、ファッション、いろんなもの買っていろんなものを無駄にしてきたり、そんなこともあったと思うんですけど、うんうん、やっぱり選択肢は狭めた方が あるのはいいと思うんですけど、うんうん、少なくていいんですよね、必要最低限で、うんうんうん、その代わり自分の軸となる芯となる土台となるものがしっかりしていれば何事においても、だから今はお金をかけるとこだったり努力をすることであったりっていうものは全く20代の頃とは真逆になりました。30代になって結構やっぱ考え方とかもそこら辺も変わってきたりみたいな。そうですね、わりかし20代半ばぐらいからなんか違和感っていうものは感じていたので、だけど周りはそうではいないから、なんかこう悶々とした気持ちで過ごしてたりもした、暗黒期みたいなこともあったんですけど、なんかこうもっともっと自由でいいんじゃないかって思った時にはもう何も怖くなかったですね。もうさっぱり決めるところさっぱり決めるんですよね、どんな思い判断も。でもそういうところは自分のすごく好きなところなので、ギャルマインドの、そうですそうです、大事です。それは今井花さんといえばテラスハウスのイメージがあるかと思うんですけれども、テラスハウスに出演されて変わったこととかはありましたか？すっごくいろんな方に私を知ってもらいましたね。人生の大きいこうターニングポイントとして、うんうん、上位3つの中にテラスハウスは必ず入っていきますね。やっぱりそのぐらいに流行りだったし、ね、みんな見てましたからね当時。だからこそ出るのが嫌だったし。あ、本当ですか？上京してすぐだったし、今一番楽しい遊びたいっていう時に本当に住むっていう
それを私は死に東京に来たんじゃないと思ってすごくとんがっていた頃だったのね。はいはいはい、嫌すぎた時もあったんですけど、まあ今となればとてつもない大切な仲間お友達ができましたし、うんうんうん、私にとってはすごい貴重な数ヶ月間でした。感謝してもしきれないぐらい大切な人たちに出会いました。もう今も出会った方たちとはもう仲良く。そうですそうです、演者はもちろん、うんうん、スタッフさんとも。そのぐらい私にとって大事な場所です。第二の家族ぐらいの。うん、そうですね。うんうんうん、でも変にこう圧あなんかこうなんていうのかな、みんながそれぞれ孤立していて、なんかいいちょうどいいバランスで距離感が保ててるんですよ、あの環境って。会えば家族のようだし、なんか遠い親戚でたまに会う感じ。だって一緒に住むわけですからね、うん、そうです。不思議ですよ、知らない人と急に住むって、ね、私ストレスで全然寝れなくてソファーの裏とかに寝てるらしいです、そう、みんなが朝起きて私のことをまず探すって、いないから、うん、すっごいところで寝てるから私がソファーの裏、カーテンの中とか面白い生態だねって言われました。すごい、なんでそこで寝ちゃうんですか。あのみんなと寝れなかったんですよ、同じ部屋で。同じ部屋なんで女子部屋は。なるほどなるほど。だから一人でソファーの裏とか、ソファーじゃないんですね。ソファーじゃないんですよ、ソファーの裏とかなんですよ。でカーテンの中とかよくわかんないところに寝てて、あんま記憶なくて。記憶ないんですか。記憶ないんですよ、めちゃくちゃ忙しくて、夜中帰りの朝早朝みたいな、夜中帰ってきてそっからカメラ回したりする、ね、わもうほとんど記憶ないんですよマジでなくて。それほど多忙だったんですね。でも楽しかったです、充実してました。充実してました。だいぶそのぐらい寝る時は忙しくてなんぼだと思ってたので、今となればね、よく頑張ったなと思います今後の目標や目指している姿教えてください。今30歳になって、この10年は私にとっていろんな経験させてもらって、皆さんに私のことも知ってもらえて、これからの私の人生を自分で作っていくってなった時に、私は自分にとっての優先順位を必ずしも決めようと思ったんですね。家族、友達、恋人、健康、それが第一に絶対私は来るんです。その第一の優先順位さえ間違ってなければ、幸福度ってすごく高いと思うんですよ、仕事が間違いなく一番に来る人もいるでしょうけど、仕事が先に来ると後から来る、入ってくる大事な人たちってこう入りづらくなっちゃったりもすると思うので、仕事が大事だった20代とは全く別の生き方をするべきだっていうことをこの10年で知ったんですね。なるほどなるほど。何が大切ですかっていう優先順位をしっかりとこれからはつけて、30代から10年ぐらいは生きようかなと思っていて、その中でも今まで知っていなかった勉強学びっていう時間もそこに含まれているんですね。もう本当に勉強してこなかったなと思ったんです、20代でもしたくなかったんですよね、10代とかは、はいはい、でしてこなかったことに後悔した20代で、これからは30代を勉強していきたいなって思った。具体的に学びってどういうことを学んでいきたい。心理学です。あ、心理学、まあ、ざっくり言ったら心理学なんですけど、もうちょっとこう細かい部分というか、それを私が20代体験した苦しみや悲しみ、寂しさだったり、仕事に対する辛さ、人間関係に対する不安、恐怖、全ての感情をその学びとともに解決しながら、まあ、若い子たち、女性に対してどうしたって苦しむんですよ、生きてるだけで、そういう苦しさの中にいる彼女たちを救ってあげることができればいいなとは思っているんですね。だけどそのために今私は学びの時間をあと5年ぐらいかなしようかなと思っていて、私の人生のテーマは全てに対しては愛なんですね。ずっと変わらないところであって、若い子たちってもがきがかき大変なんですよ。苦しくてギリギリ水面で息吸ってまた水中に戻ってもがきながら生きていくんですけど、その経験は必ず大事であって、けども少しでも楽に生きれることもあるんだよ、もう少し選択の自分のチョイス選択をこうしてみるとこう楽に生きれるんだよっていうことを知って知識に入れておくと、彼女たちはもう少し楽に生きると思うんですね。だからそういうものを自分が体験した結果、これをどう伝えるべきなのかって思った時に、じゃあなぜそういう感情になってしまうのか、なんでこう苦しいのか、そういうものをまず学んで深めて、私のなりの解釈で彼女たちに少しでも楽に生きるセンスを磨くじゃないですけど、
その選択肢が与えられればいいなと思って今は勉強してます。この10年は私にとって学びでした。これからも学びなんですけど、また全然違う形で、ね、学んでいけたらいいなと思って、優先順位は間違えることなく、私の優先順位は絶対に変わらないんですよ、家族だったりとか、そうです、お友達だったりとか、そうです、そういうものを間違えなければもっともっと生きやすくなるなと思って、何のプレッシャーも感じることなくいることって難しいと思うんですけど、もう少し自由に、もう少し肩の力を抜いて真摯に本気で生きるってことだけです。真面目に愛を持って、それだけしてればいいと思うんです。それを伝えていけるように、そうですね、これからはちょっと学びつつ、はい、アウトプットしつつ、そうですね、アウトプットできればいいなと思います。これからの活躍も楽しみです。ありがとうございます。ありがとうございます。